こんにちは。ご視聴ありがとうございます。今回は2017年 NHK 大河ドラマ女城主直虎の第1話から第16話のあらすじです。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第1話のあらすじは以下の通りです。第1話、飯野屋の少女。天文13年1544年、遠江国飯谷に生まれた少女とわは、後に飯直虎として知られるようになります。とわは活発でやんちゃな性格で、ある日鬼ごっこで追い詰められて崖から飛び降りるほどの勇敢さを見せます。とわには幼なじみの鶴丸と亀之丞がおり、亀之丞との縁談が持ち上がりますが、亀之丞の父井伊直光は今川義元に反旗を翻す書状を奪われ、謀反の罪で撃たれてしまいます。鶴丸はその背後に自分の父小野正直が関与していると疑います。今川義元は亀之丞の首も要求しますが、とわの父直盛は亀之丞を遠方へ隠します。とわは亀之丞になりすましておとりとなる計画を思いつきます。このエピソードは、とわがいかに井伊家のために自らを犠牲にするかを示す重要な出来事となります。以上が第1話の詳細なあらすじです。この物語は、井伊直虎という歴史上の人物にまつわる資料が少ない中で、どのようなストーリー展開になるのかが見どころです。ご興味があれば、ぜひドラマをご覧になってみてください。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第2話のあらすじは以下の通りです。第2話、崖っぷちの姫。井伊直光が謀反の罪で命を落とした後、その罪は息子の亀之丞にも及びます。亀之丞は今川方の追っ手に狙われますが、井伊家の人々は彼を逃がすために奔走します。その中で乙羽とわはある秘策を思いつきます。亀之丞が姿を消した翌朝、井伊家の巨漢の庭では、今川家の者によって連れてこられた子供たちが一人ずつ調べられていました。しかし、井伊家の者たちはとわがいなくなったことで頭がいっぱいです。とわを探しに行こうとしたその時、荒々しい声が響きます。亀之丞と思われるものを捕らえましたという声に、直盛と千賀は驚きます。なんとその子はとわだったのです。とわは父と母に亀之丞の笛を届けようとしたことを話しながら、亀之丞と交わした言葉を思い出します。死ぬなよ亀、何があっても決して、と言ったとわは、亀之丞が必ず自分のもとに帰ると信じています。数日後、今川家の使者は飯野屋から引き上げ、直光の葬儀がひっそりと行われます。招かれてもいない小野正直が姿を見せ、太守様よりお下旨を申し上げますと言い、任意の様之助が働きが心もとないとして、小野泉の神正直を目付に任じると発表します。さらに、小野泉の神の一子を井伊の娘と結婚させることも下旨されます。これにより、とわは鶴丸との結婚を強いられることになりますが、とわは亀之丞が戻ることを信じて待ち続ける決意を固めます。以上が女城主直虎第2話のあらすじです。このエピソードは、とわがどのようにして井伊家の危機を乗り越え成長していくのかを書いています。ドラマの続きが気になる方は、ぜひ視聴を続けてみてください。NHK 大河ドラマ女城主直虎第3話のあらすじは以下の通りです。第3話、音は危機一髪。井伊家は今川義元の命により取り潰しの危機に瀕していました。この状況を打開するため、音羽とわは出家することを決意します。頭を丸め、出家の準備を進める音羽の姿を見た小野正直は、これを今川家に報告し、井伊家の行為を非難します。その結果、音羽は人質として今川家に差し出されるよう命じられます。苦悩する父井伊直盛を見て、音羽は龍潭寺の南京和尚に相談します。和尚は音羽の出家を今川家に認めさせることを提案します。井伊家に跡継ぎがいない以上、次の当主選びは今川家の意のままになると考え、これを利用して音羽の出家を許可させる算段です。井伊家の面々は駿府を訪れ、大元節祭にも支援を依頼します。そして井伊家は今川家重臣関口近長に嫁いでいた左名に会い、さらには徳川家康の正室となる瀬名姫とも出会います。
音羽は今川義元の嫡男竜王丸に蹴鞠で勝負を挑みますが、経験がないために負けてしまいます。しかし何度も挑戦し続け、ついに勝利を収めます。その勝利を褒美として音羽は出家することを認められ、井伊家に戻ることができるようになります。これにより井伊家も本領安堵となる大手柄を立てることができました。以上が女城主直虎第3話のあらすじです。このエピソードは音羽が井伊家のためにどのように自らを犠牲にしていくか、そして井伊家の危機をどのように乗り越えるかを書いています。ドラマの続きが気になる方はぜひ視聴を続けてみてください。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第4話のあらすじは以下の通りです。第4話、飯野屋の風雲寺。音羽とはが飯野屋に戻ると、飯直平は鶴丸を小野正直の元に返します。出家が本領安堵の条件でしたが、今になって音羽は出家を嫌がります。出家すると亀之丞と一緒になれないと言い出し、これには飯直森と父知花も驚きます。しかし母に井伊家を救うなど三国一の姫と褒められると、あっさり出家することを了承しました。出家した音羽に南京和尚は次郎法師という名を与えます。龍潭寺に入った次郎法師ですが、禅寺での生活はわからないことばかり。一番下っ端の音羽は質問することすら許されず、畑作業をしなければ食べられないという厳しい規則に直面します。慣れない農作業を始めるも一日で音を上げてしまいます。僧侶の好転がいろいろと教えますが、音羽は館に戻ってしまいます。母から叱られた音羽は飛び出して龍潭寺に戻りますが、修行として食事も少ししか食べられない生活で音羽はフラフラになります。和尚からそんなに腹が減っているのならもらいに行けばよいと言われ、托鉢を持って飛び出しますが、どこに行っても食べ物をもらえず、畑で作物を盗んでいるところを鶴丸に見られてしまいます。出家していてもこのままでは亀之丞を助けられないと感じた音羽は鶴丸に訴えます。鶴丸は僧侶であっても亀之丞が戻ってきた時には寺として丞を手助けすることが多いのではないかと諭します。そして心を入れ替えた音羽は困っている人を助けて、そのお礼に食べ物をもらうようになります。こうして龍潭寺では農作業の傍ら勉学にも励み、その一方で竜宮小僧として困っている人を密かに助ける活動を始めます。そうするうちに9年の歳月が流れ、次郎法師は19歳を迎えるのです。以上が女城主直虎第4話のあらすじです。このエピソードは音羽がどのようにして井伊家のために自らを犠牲にし成長していくかを書いています。NHK 大河ドラマ女城主直虎第5話のあらすじは以下の通りです。第5話、亀之丞帰る。天文23年1554年、飯野屋を去って10年が経過し、音羽は禅僧、次郎法師として修行を重ね、元服しました。一方、井伊家の当主直森は49歳となり、次の当主も不在の状況でした。この機に乗じて小野正直は動き、井伊家の親戚筆頭奥山友俊の娘を自分の嫡男、政次と結婚させ、二人の間に生まれた子を次の当主にしようと考えていました。次郎はこの話を正直自身から聞かされ、井伊と小野の血を受ける子が家督を継ぐことにより、わだかまりも解けるのではないかと思いました。しかし評定の場ではこの件をめぐって大いに紛争しました。正直は数年前に今川家の下司を受ける形で亀之丞の父直光の所領半分を手に入れており、重臣たちから不信と憎しみを買っていました。その後井伊家は武田、北条、今川の三国同盟の締結により領土拡大に取り掛かりました。直平は北条との盟約が成立し、今川も直光の謀反を厳しく咎める気が薄れていると考え、亀之丞を呼び戻すことを決意します。次郎は亀之丞の帰還に心が乱れ、煩悩を捨て去るべく山ごもりを行います。亀之丞が帰還し、次郎は彼と寺で再会します。亀之丞は次郎が鶴との縁談を断って出家し竜宮小僧になると聞いて井伊に戻ろうと決意したことを告げます。
そして亀之丞は次郎に俺は音羽と一緒になるつもりじゃと言い、次郎はその言葉を心のどこかで待ち望んでいたことに気づかされました。このエピソードでは登場人物たちの複雑な感情や井伊家の内外の政治的な動きが描かれており、ドラマの重要な転換点となっています。また次郎法師役の柴崎浩さんや亀之丞役の三浦春馬さんなど俳優陣の演技も高く評価されています。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第6話のあらすじは以下の通りです。第6話初恋の別れ道、飯野屋に戻った亀之丞は元服の儀を行い、井伊肥後盛直親と名を改めます。この変化は家老となった政次にとって複雑な感情を抱かせる出来事でした。亀之丞の帰還は喜ばしいものの、それによって奥山智俊の娘との縁組は破談となり、政次の子が井伊家当主となる可能性も消えてしまったからです。儀式が終わり、直親は次郎法師との結婚について直盛に問いかけますが、政次が答え、今川の太守様に直親の帰参を許可してもらうことが先決だと述べます。かつて鶴、亀と呼び合い親しかった2人ですが、今は名前も立場も異なります。直親は次郎法師の還俗について話を進めますが、今川家が尾張攻めの最中であり、直親の帰参や次郎法師の還俗を願い出ることは困難な状況でした。次郎法師は直親と一緒になるために死んだことにして名を変えて別人として生きる計画を提案されますが、次郎法師はこの計画を断ります。井伊家のためには永遠は死ぬわけにはいかないと考えたからです。最終的に直親は奥山智俊の娘知能を妻に迎えることになり、政次にも身を固めるよう促します。直親と次郎法師は未練を断ち切り、別々の道を歩むことを誓います。このエピソードは愛と義務の間で揺れ動く登場人物たちの複雑な感情が描かれており、視聴者に深い印象を残しました。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第7話のあらすじは以下の通りです。第7話検地がやってきた。井伊直親が家督を継いだ後、飯野屋では今川義元の命により大規模な検地が行われることになります。井伊家には今川家の目を逃れて隠し里を保持している川名という地がありました。この隠し里はもしもの時に井伊の民が逃げ込む場所であり、過去に今川に追い込まれた時も井伊家の人々はここに隠れ住んでいました。井伊直平はこの検地を極端に嫌がりますが、井伊直親は隠し里を守る決意を固めます。検地を担当する岩松は表情をほとんど動かさない厳しい人物でした。井伊家では岩松に隠し里の存在を知られないようにするために様々な策を講じます。政次は直親に隠し里の存在を隠してもらうよう依頼され、最後はお前が決めよと言われます。しかし岩松に隠し里の存在が発見されそうになった時、直親は政次に詰め寄り、政次はここは井伊の土地でありながら井伊の土地ではございませんと説明し、事なきを得ます。このエピソードでは井伊家の存続をかけた緊張感あふれる展開が描かれており、登場人物たちの機知と勇気が光るシーンが多く見られました。NHK 大河ドラマ女城主直虎第8話のあらすじは以下の通りです。第8話赤ちゃんはまだか。永禄2559年、井伊直親と篠が結婚して4年が経過しましたが、子宝には恵まれていませんでした。篠は龍潭寺で南京の祈祷を受け、薬草を飲んだり直親の膳には土壌を上がらせたりしていましたが、効果は現れません。次郎法師は他に良薬がないか皇帝に尋ね、蛇行が効くと聞きますが、井伊では手に入らず、駿府では高価であることを知ります。次郎は唯一の財産である鼓を売って蛇行を買うことを決意します。一方今川義元は家督を嫡男の氏真に譲り、尾張信仰に力を注いでいました。井伊家には槍200本の納入が要求されます。直親には留守をしてもらいたいと直盛は言い、直親は初陣となる尾張攻めに参加できず、後継ぎがいない状態で戦に出すわけにはいかないと政次は説明します。
志野は次郎法師が子を授からないよう呪っていると疑い、志野が屋敷から姿を消します。書き置きには次郎殿お恨み申し上げますとあり、志野は自害しようとしていました。しかし直親が側室を設けることが決まり、志野は里に帰ることも考えていると次郎は聞かされます。その後直親の依頼により龍潭寺で子宝祈願が行われ、尾張への出陣の命が下り、直盛らは飯の屋を後にします。このエピソードは家督継承後の飯直親と志野の夫婦関係、そして井伊家の存続をかけた政治的な動きが書かれています。登場人物たちの心情や葛藤が繊細に表現されており、視聴者に深い感動を与える内容となっています。NHK 大河ドラマ女城主直虎第9話のあらすじは以下の通りです。第9話桶狭間に死す。飯の屋では尾張の桶狭間で今川軍が大敗を喫したという驚天動地の知らせが届きます。今川義元も討ち死にされたとの知らせに井伊家は恐慌に陥ります。桶狭間で傷を負った将兵たちが次々と飯の屋に戻ってきて、次郎法師は荒天決山妻たちと共に重傷者の手当てに当たります。その中には志野と夏の父親である奥山友俊の姿もありました。アサリは現場の死を伝え、夏は悲しみに暮れます。その日の夕刻、無言で首一つとなった直盛が帰還します。孫一郎が直盛から遺言を預かっており、直盛の最後の言葉は飯の屋を中野殿に任せるというものでした。この遺言により井伊家の家政は中野直義に任されることになりますが、アサリは自分に任せられなかったことに不満を抱きます。そして政次が井伊家を牛耳るのではないかと恐れ、娘の夏と孫の伊之助を取り戻そうとしますが、夏の拒絶に遭います。次郎法師は井伊の居館に戻ることを決め、母のそばにいてやりたいと願います。南慶はその願いを快く承諾します。一方志野に解任の兆しが見え、井伊家に明るい兆しが差し込みます。しかしアサリは政次に襲いかかり、政次はアサリを切ってしまいます。この悲劇が井伊家を再び揺るがすことになります。このエピソードは井伊家の存続をかけた政治的な動きと登場人物たちの心情や葛藤が繊細に表現されており、視聴者に深い感動を与える内容となっています。NHK 大河ドラマ女城主直虎第10話のあらすじは以下の通りです。第10話走れ竜宮小僧。このエピソードでは小野正次が奥山友俊を刺殺するという衝撃的な出来事が起こります。正次は次郎法師のもとへ逃れ、次郎は政次をかばうことを決意します。井伊家内では政次が自邸に戻っていないことで騒動が大きくなります。志野は仇討ちを求め、孫一郎は政次の処刑を主張しますが、直親は政次をかばいます。直親と志野の間に待望の嫡男虎松が誕生し、その祝いの席で政次は直光の所領を返上します。直親は政次に感謝し、これからも協力を求めます。一方松平元康は今川家に反旗を翻し、松平に寝返る者が増えます。瀬名は命の危機に瀕し、次郎は彼女を救うために命を落とします。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第11話のあらすじは以下の通りです。第11話さらば愛しき人よ。このエピソードでは井伊直親三浦春馬が桶狭間の戦いの後、衰退する今川家との関係を断ち切り、松平元康安倍貞夫と手を組む決意をします。直親は元康との密会を果たし、今川家の罠にはまる危険に直面します。瀬名七尾を救おうとする次郎法師柴崎公のもとに松平元康からの使者が到着し、瀬名の命が危険にさらされます。今川家の命により井伊家は取り潰しの危機を迎え、直虎と政次は裏で家康と手を組むことで井伊家の復活を図ります。瀬名は人質の交換で辛くも難を逃れますが、瀬名の母佐名と夫は娘婿の謀反の門出自害を命じられ、自邸で果てます。次郎にできることは手を合わせ度胸をすることだけでした。直親は松平元康からの招待状を受け取り、鷹狩りに招かれますが、これが今川家からの罠であることを知らされます。
直親は松平家に助けを求めるため直訴状を携えて三河の岡崎城へ急ぎますが、松平家からの支援は得られません。愛しい人との別れのシーンでは、直親は次郎坊主との再会を約束し、次郎は直親が戻ってくることを信じて待ち続けます。しかし、これが3人が顔を合わせる最後の時となります。以上が第11話さらば愛しき人よのあらすじです。登場人物たちの葛藤や決断がドラマの重要な転換点を書いています。NHK 大河ドラマ女城主直虎第12話のあらすじは以下の通りです。第12話女城主直虎。このエピソードでは井伊直親三浦春馬が今川氏真尾上松屋に呼び出され、駿府での申し開きを行うために出発します。しかし直親は道中で今川の兵に襲われ命を落としてしまいます。直親の死後、井伊家はさらなる危機に直面します。今川氏真は直親の息子である虎松の命も要求しますが、井伊家の家臣たちは虎松を守るために奔走します。2位の左馬之助狩屋俊介は虎松の命を救うために駿府に命乞いに行きますが、氏真は新野の首ではなく松平元康安倍貞夫の首を要求します。一方、小野田島の上正継高橋一生は今川氏真に取り入り井伊家に戻ってきます。正継は今川氏真から虎松の後見人に任命されますが、これにより井伊家内での正次の立場は複雑なものとなります。そして次郎法師柴崎公は南京和尚小林薫の推挙により直虎と名を変え虎松の後見人となることを決意します。両親に夫婦約束の際に着るよう用意された着物を身につけ、直虎は我が井伊を治めると宣言するのです。以上が第12話女城主直虎のあらすじです。このエピソードは井伊家の運命が大きく変わる重要な転換点となります。NHK 大河ドラマ女城主直虎第13話のあらすじは以下の通りです。第13話城主はつらいよ。このエピソードでは井伊直虎柴崎公が幼い虎松寺田信が元服するまでの間、後見として井伊を治めることを宣言します。しかし家臣たちは直虎の決定に反発し、特に中野直の山本雄馬や奥山六左衛門田中美雄は強く反対します。瀬戸村の百姓たちは借金と年貢で苦しめられており、直虎に特政令で借金の棒引きを陳情します。直虎は当初快諾しますが、金運を貸していた豪商瀬戸宝給室剛が現れ、井伊もまた片急に多額の借金をしていることが判明し、特政令を出すことができない状況になります。直虎は村人たちを救うために宝給を家臣に加え、瀬戸村と岩井田村を片急の治めるところとする提案をします。この提案により宝給に年貢が入り、村人たちは年貢のみを治めることになり、村の経済が安定すると考えられました。しかしこの提案には直行と六左衛門が反発し、瀬戸村と岩井田村の百姓も今川に特政令を求めていることが明らかになり、宝給は慌てます。一方、小野田島の上正継高橋一生は直行と六左衛門に声をかけ、井伊家内での自身の立場を固めようとします。以上が第13話城主はつらいよのあらすじです。このエピソードは直虎が井伊家の領主としての重責を担い、家臣や村人たちとの関係をどのように築いていくかが書かれています。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第14話のあらすじは以下の通りです。第14話特政令の行方。井伊直虎柴崎公は特政令を出さなかったことから、瀬戸村や岩井田村の百姓たちは今川に特政令を出すよう願い出ます。大久室剛は小野田島の上正継高橋一生による今川の名を借りた言い乗っ取りではないかと指摘します。直虎は宝給が龍潭寺に寄進したとして今川の命令を無効とします。これにより今川家からの命令は届かなくなります。一方、正次は八崎神社の禰宜壇館と結託し、百姓たちに宝給を襲わせ、特政令を出さねば命はないと直虎を脅します。百姓たちは調散し、村には誰もいなくなります。
直虎は縄城に放置された苗を田んぼに植え始め、百姓たちが現れるのを待ちます。直虎は百姓たちに敵級の所領とすれば借金と年貢で二重に苦しまずに済むと説得し、奥山六左衛門田中美代は直虎の言葉に心を動かされ殿と認めます。このエピソードは直虎が井伊家の領主としての立場を固め、百姓たちとの関係をどう築いていくかが書かれています。NHK 大河ドラマ女城主直虎第15話のあらすじは以下の通りです。第15話女城主対女大名。このエピソードでは直虎が瀬戸宝田村に新たな耕作地を提案し、これが今川の命に背く行為となります。今川からは直虎に対し駿府にてその理由を説明するよう命じられます。直虎は政次が虎松の後見になることを拒否し、自ら駿府へ行くことを決意します。しかし直虎の命を狙う敵が現れ危機に陥りますが、直行が助けに入ります。最終的に直虎は虎松の後見を政次に任せることを決断し、飯野屋へ戻ることにします。直虎は瀬戸宝田村に耕し手がいなくなった土地を再び耕せるようにする提案をします。これは今川の命に背く行為となり、寿慶には直虎に駿府での申し開きを求めます。井伊の屋敷では直虎、宝久、六左衛門が今川からの命を受け取ります。政次は直虎に虎松の後見になることを提案しますが、直虎はこれを拒否し、自ら申し開きに行くことを選びます。直虎は自分で自分を守ることの重要性を認識し、駿府への旅に出ます。しかし途中で命を狙われ、直行が助けに入ります。直虎は政次に虎松の後見を任せることを決断し、飯野屋へ戻ることを選びます。直行は直虎の頼みを聞き、直虎を守るために行動を起こします。このエピソードは直虎の決断と周囲の人々の忠誠心を書いており、戦国時代の女性領主の苦悩と勇気を表現しています。興味深いストーリーで多くの視聴者を引き込んだことでしょう。ご興味があればぜひご覧ください。 NHK 大河ドラマ女城主直虎第16話のあらすじは以下の通りです。第16話綿毛の庵。このエピソードでは直虎が木綿の栽培を始める提案を受け入れます。しかし人手不足に直面し、百姓を借りるために他家に頼むも断られてしまいます。そこで龍雲丸という旅人から人が足りなければ買えばいいというアイデアを得て、戦場で人を買うことを検討します。政次は百姓の耳に届くように噂を流すことを提案し、直虎は茶屋で噂を流し始めます。その結果多くの百姓が瀬戸村に集まり、人手不足を克服し、綿の実の栽培や田畑の拡充に成功します。直虎は宝庇佐から木綿の布が将来売れると見越して綿の実を作る提案を受けます。直虎はこの提案に乗り、井伊家の財政立て直しのために綿の実の栽培を始めますが、人手不足で困難に直面します。直虎は百姓を借りるために鈴木重時の家に申し出ますが、鈴木も人手不足で断られます。政次の前で井伊に強力したくないと思い悩みますが、他の目付にも声をかけることにします。政次は直虎が綿の実栽培のために人手を借りに動いていることを知り、百姓の耳に届くように噂を流すことを提案します。直虎は茶屋で噂を流し、多くの百姓が瀬戸村に集まります。この結果直虎は人手不足を克服し、綿の実の栽培や田畑の拡充に成功します。しかし政次の策が功を奏したことで、政次の方が領主をやる方が民は幸せなのではと悩む直虎も書かれています。このエピソードは直虎のリーダーシップと周囲の人々との関係、そして政次との複雑な関係を書いており、視聴者に多くの感情を呼び起こす内容となっています。興味深いストーリー展開で次回のエピソードも楽しみですね。ご興味があればぜひご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルは国内や海外のドラマや映画などについて紹介する動画をアップする予定です。
もし面白かったら、チャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。